心が晴れて元気が出る名言30選。一人前になるには50年はかかるんだ。こう焦るな。悲観するな。もっと根を深く張るんだ。根を深く張れ。増田幸三。必要なことはただ一つ、できると信じることだ。アンソニー・ロビンズ。後ろを振り向く必要はない。あなたの前にはいくらでも道があるのだから。ロジン。神様は私たちに成功してほしいなんて思っていません。ただ挑戦することを望んでいるだけよ。マザー・テレサ。人を信じよ。しかしその100倍も自らを信じよ。手塚治虫。どうして自分を責めるんですか？他人がちゃんと必要な時に責めてくれるんだからいいじゃないですか。アインシュタイン。 PK を外すことができるのは PK を蹴る勇気を持ったものだけだ。ロベルト・バッジョ。自分で自分を諦めなければ人生に負けはない。斉藤茂太。私たちの務めは成功ではない、失敗にも負けずさらに進むことである。スティーブンソン。笑われて笑われて強くなる。太宰治。虹を見たければちょっとやそっとの雨は我慢しなくちゃ。ドリー・パートン。あなたの心が正しいと思うことをしなさい。どっちにしたって批判されるのだから。エレノア・ルーズベルト。人生あまり難しく考えなさんな。暗かったら窓を開けろ、光が差してくる。中村天風。運命を素直に受け入れなさい。ジーン・篠田ボーレン。自分もいつかは死ぬ。それを思い出すことは失うものなど何もないということを気づかせてくれる最善の方法です。スティーブ・ジョブズ。失敗したからって何なのだ。失敗から学びを得てまた挑戦すればいいじゃないか。ウォルト・ディズニー。希望があるところに人生もある。希望が新しい勇気をもたらし強い気持ちにしてくれる。アンネ・フランク。逃げない、晴れ晴れと立ち向かう、それが僕のモットーだ。岡本太郎。If you try to lock her down, she'll take the fire escape. 何を笑うかで人間がわかる。何でも笑えば人間は変わる。斉藤茂太。雲の向こうはいつも青空。ルイーザ・メイオル・コット。人間は弱いようで強い生き物なんです。斉藤茂太。このまま行けと僕の中の僕が命じるんだ。ゴッホ。
私たちは多くの敗北に出くわすでしょう。でも打ち負かされてはいけないのです。マヤ・アンジェロー。自分を元気づける一番良い方法は誰か他の人を元気づけてあげることだ。マーク・トウェイン。楽しい顔で食べれば皿一つでも宴会だ。プルデンティウス。明るい方へ明るい方へ。金子みすず。豊かさと平和は臆病者を作る。苦難こそ強さの母だ。シェイクスピア。本当に正しいことのために戦ったのなら負けても恥じることはない。キャサリン・アン・ポーター。決して屈するな。決して決して決して。ウィンストン・チャーチル。物語はここから始まるのだ。手塚治虫。